はい、皆さんこんにちは。こんにちは。はい、ということで今回はですね、フリーランスフォトグラファーの、北原寛治さんがですね、まあ、インスタを使って、月商で130万円をね、達成した秘訣ということでですね、その成功の秘訣であったりとか、まあ、そういったところも踏まえて、いろいろですね聞いていきたいなと思うんですけれども、今回は、寛治さんよろしくお願いいたします。はい、こちらこそよろしくお願いいたします。はい、お願いいたします。でまずなんですけれども、本名は、北原寛治さん、はい、ですね。はい、東西南北の北に、原っぱの原ですかね、うん、そうですね。はい、寛治さんです、ね、北原寛治さん。はい、ご職業は、今どのような感じでしょうか。フォトグラファーとして活動していってます。うんうん、フリーフォトグラファーとしてですね。うんうん、 OK です。ちなみに寛治さん、実は治療院もされていらっしゃるっていうね、実は二面性持たれてるって僕は知ってるんですけれども、はい、治療院も一応経営をご自身でされていて、そっちを自動化して今フリーフォトグラファーとしても活動していらっしゃると。そうですね。はい、はい、インスタを本格的に始めてからどれぐらいですかね。インスタですか。はい、インスタはですね、6ヶ月、7ヶ月目です、ね。あ、なるほど。じゃあ7ヶ月目で感じですかね。はい、はい、いいですね、はい。フォロワーはどれぐらい今いらっしゃいますかね。今は7600ぐらいです。はい。7600フォロワーと。はい。ですね。なるほど。ちなみに、LINE アットは今何人ぐらいお友達いますかね。今は1000、ちょっとですね。1100かな。すごいですね。はい、1000ちょいというところで、もう、一番最初、寛治さんですね、はい、集客媒体というところで、一番最初、我々のスクールでですね、来ていただいたときに、媒体としてはどういったものを使っていましたか。集客はもう実際、もう営業であったりとかって、何もちゃんとできてないみたいな感じで、うんうん、はい、あ、なるほど。そういったツールの使い方っていうところができてなかったので、はい、なるほどですね。なんかスクール、そうですね、はい、後とかはどういったものから始めていた感じですかね。例えばなんかインスタとか他のなんかメディアとかですね。ですね、インスタグラムであったりとか、うんうん、ラインアットってその組み合わせがめちゃくちゃ大事っていうところでもあって、うんうんうん、なるほど。インスタとラインアットを使っていたと。なんかその他 YouTube とかは始めたのは最近？ YouTube も撮りまくってます、はい、あ、 YouTube も、ね、やっていたって感じですね。 YouTube はどれぐらい前からやってましたかね。今からYouTube はちょっとずつ前からやってましたけども、最近しっかりと本当に行ってたんです。ああ、YouTube は最近、はい、うんうん。なるほどです。ありがとうございます。というところで、まあ、売上で言うと、だいたい月に、いつぐらいでしたっけ、寛治さん、売上が上がったのって、ドカッとですね。と、先月の130。先月、6月ですかね。はい、先月。6月。あ、7月ですね。7月。7月に、はい、130万円の売り上げと。はい。うんうん。すごいですよね。と、インスタと LINE を使って、まあ、上げられたっていう、形だと思うんですけれども。はい。まあ、この売り上げに関して、実際、ご自身の商品単価っていうのは大体どれぐらいですかね。70万円の商品っていうところですね。70万円。なるほど。70万円の、まあ、結構高額ですよね。はい、うんうん、の高額商品、70万円の高額商品が1本と30万円の商品が2本って感じですね。と30万円の商品が2本。なるほど。寛治さんは今、はい、商品は、どういった講座を販売されてる感じですかね。もうコンサルティングっていう感じで、うん、写真を仕事にしていく方法をお伝えしていきます。まあ、写真家の方に向けて、写真を撮ることを仕事にする、まあ、写真家、フリーランス写真家、フォトグラファー養成講座という形ですかね。あ、そうですね。フォトグラファー養成講座、はい。こちらはリアルの講座ですか？それともオンラインですか？すべてオンラインです。あ、すごいですね。もうすべてオンライン化されていると。オンラインですね。オンラインの、まあ、ズームを使ったコンサルみたいな。はい、うんうん、いいですね。コンサルでこの、高単価の契約1本と30万円の契約は2本で合計130万円の売り上げと。いや、寛治さんおめでとうございます、はい、あ、いえいえ、ありがとうございます。
いや、素晴らしいです。ます。なんか、いえいえ、素晴らしいですよ。130万円の雪、すごいじゃないですか。や、あと自分の価値を伝えていくっていうところが結構大事っていうのもあって、適切な媒体の使い方とか教えていただいたりとか、情報発信っていうのはできてるからこそだと思いました。ありがとうございます。いや、こちらこそです。なるほど。使い方を学べたと。なんかその他にですね、今ちょっとこちらの画面の右側に、いかんちさん実際のこちらちょっとインスタグラムをですね、ちょっと許可いただいて、今の、載させていただいたんですが、かんちさんのインスタグラムで、今ちょっと画面に出てるんですが、なんかこちらがですね、かんちさんのアカウントになるんですけれども、かんちさんの場合どこっちちでらすかか、っこってちいうです。と、文字はあえて入れてないで、その写真家としてのブランディングとして、自分がご自身で撮られた一眼レフの写真をアップしているという感じなので、そうですまあ、ね。そうですよね。うち生産で言うと、例えば、柿原さんとかもフォトグラファーで、フォトグラファーやってる結構デザイン色が強い方とかだったら、ご自身のその、あえて作品をちょっと映えする形で載せていくっていう戦略をあえて取っていると。なので、あえて映えをしているっていう形で、いいねも今そうです2000とね。かついてますもんね。1投稿。2500とか。ありがとうございます。すごいですね。なんかご自身の投稿とかで、まあ、なんか文章とかも書かれていらっしゃることもあると思うんですけども、リスト取りの秘訣であったりとかですね、そういったところも踏まえた上で、なんかインスタとか LINE アットの誘導とか配信とかで気をつけてるところとかありますでしょうか。なんか教えていただきたい気をなつと思いけまてす。ること、まずインスタそからのちょっと4、行きましょうか。インスタグラムです。呼んでいただいた方にちゃんと実際に価値を感じていただきたいっていうのもありますので、ワンポイントテクニックっていうのを僕は伝えたりとかっていうのもしていますね。で、定期的に、パッと見は写真の方ですけど、定期的にその文字投稿も実はしてるんですよ。文字投稿もしつつ、で、それで部分的に写真の仕事にしていくっていう方の情報発信っていうのも合わせてしていきながら、でもそれが溜まってくると写真っていうのが、見えなくなってくるので、一旦それを消し、見えなくして、でまた投稿してっていう感じで、そういったのをやってますね。なるほどですね。確かに、今この動画見られてる方で、写真家やってるっていう方とかもですね、アート系の仕事してるって方も、文字投稿は全然しても OK で、ただ、その文字投稿は別に後で消すってことも全然 OK ってことですよね。例えばなんか、重要な告知とか募集をするときには、文字の写真を入れてあげるっていう形で、で、後で消すっていう形ですね。例えば、セミナー告知とかは、文字入れ投稿とか。実はですね、ちょっとこの動画見てる方は気づかれてると思うんですけど、監視さんは今ですね、神戸の、港にいらっしゃるというね。今日ちょっと監視さん、花火大会ということでですね、ちょっと花火大会のブッキングの最中にですね、ちょっと一緒に動画撮ってるんですけれども、もう場所取りしてます場ね。所取りということで なかなか新鮮なんじゃないかなと思いますね。背景が確かに。背景おしゃれですよ、すごい。映えてますよ。バイバイって映ましえてた？ますマよ。ジですか？ よかった。いいです ね。偶然です。ありがとうございます。なんか、LINE アットの配信とかでも、こういったところ気をつけてるよとかっていうのを、もしあれば、教えていただけたらなと思うんですが。LINE アットは本当コミュニケーションツールでもありますので、 LINE アそットのはコミュコミュニケーションツールであると。本当そうですただね。の情報発信する場所で一方的にではなくて、相互のやり取りっていうのがすごく大事だと思いますね、 LINE アット。何のやり取りですか？相互のあ、相互1のやり対取り。1のトークであったりとか、相互この、のやり取り。1対1トークをマスターすると。いうところとか、ちゃんとコミュニケーションが取れるからこそ接触頻度も取れますし、そういったのが合わさって実際にどんどん自分の商品を知っていただくっていうところで、どんだけ自分の商品に、たとえ自信があったとしても、それが相手に伝わらなければ価値はないと一緒なので、でそこでもちゃんと伝えていくことができる媒体が LINE アットなのかなと思います。なるほどです LINE アッね。トを組み合わせることで、本当に自分が伝えたいことが本当に伝わっていく、でそして本当に価値を感じていただいて、でそれをご提供させていただくっていうのができるので、すごくいいと思います、LINE アット。なるほどですね。
いや、本当にそうですよね。実際なんかその接触回数とかっていうのもやっぱ信頼を構築していく上でやっぱりすごい重要なものだと思うんですよね。まあ、マーケティングが本当に根本として。うん。で、こういった垣根っていうのを超えていくことができるツールっていうのがやっぱり LINE アット。で、はい、これからの時代その LINE を使って、いわゆるそのワントゥーワンの1対1での、その相互のコミュニケーションであったりとか、はい、そういったところをしっかりと駆使して、お客様からも感謝していただきながらご購入いただけるっていう流れを、まあ、構築しているっていう形ですかね。そうですね、うん、もうその流れができましたので、はい、素晴らしいですね、はい、いえいえ、ではありがとうございます。素晴らしいですね、うん、次幹事さん、さすが謙虚ですね、素晴らしいです。まあ、結構うちの生徒さんもね、謙虚な方やっぱり多いですよね。まあ、謙虚な方がやっぱりビジネスは、はい、うまくいく方が多いと思いますので、うん、いや皆さんのおかげで、はい、本当にそう言っていただけたら。では次、あの、まあ、なんか我々のスクールに入る前と後でのちょっと変化ってところを聞いていきたいなと思うんですが、スクールに入る前って、はい、その今のフォトグラファーとしての活動の実績だったりとか売り上げとか集客でっていうのはどういう感じだったんですか、スクールに入られる前っていうのは。本当に写真の販売であったりとか、うんうん、出張撮影であったりとかっていうのをしていましたけど、はいはい、この今みたいにその一気に何百万みたいなっていう感じではなくて、うんうん、まあ、普通の何ですかね、一般的な何て言うんですかね、まあ、大体まあ困ることは全然なくって感じはありましたけれど、うんうん、はい、ですけどそこからもっと多くの人に価値を伝えていくっていうところで、うんうん、インスタグラムとラインアットを使い出してから一気に爆発的にっていうのはあります。なるほどなるほど。もともと月賞ってどれぐらいでしたっけ、はい、うちのスクールに入っていただいた当初、入っていただく前ぐらいの時ですかね、はい、ちょうど去年の冬とか、はい、写真撮影とか出張撮影していた時っていうのは売上的にはどれぐらい、大体50万か60万ってところですね。あ、もともと月50万か60万は売り上がってたっていう。はい、うん、それはもう写真のビジネス1本でっていう感じですかね。写真のビジネスだけで、それで治療院経営の方ではまた別です。うんうん、はい、なるほどなるほど。集客的に LINE アットとかの誘導っていうのはどんな感じでしたか？ LINE アットはちゃんと全然活用できてなくて、何配信したらいいのかもわからなかったりとか、うん、はい、とりあえず投稿してるみたいな感じとかですね、うんうんうん、はい、なるほど。でリスト数とかはもともとある程度いたって感じですかね、LINE アットも。ある程度のですね、数字的にはありましたけど、ちょっとでもちゃんと活用できてないです。ああ、なるほどなるほど。とりあえず使ってるっていう感じで。うん。はい。何もコミュニケーションをそこから僕が取ろうとしてたわけでもないですし、うんうんうん、はい、一方的な配信みたいな感じでしたし。あ、一方的な配信。なるほどね。でリスト数はあるから、本当はもっと売り上げ上がられたんだけれども、それでもあのそれを生かしきれてなかったから、売り上げもあの最大化全然できていなかったっていう。そうですね。ですね。なるほど。もっと多くの人に伝えることができたら、もっと何ですかね、価値を伝えれるのかなと思ったりしてて。うんうん、はい、なるほど。で将来的にももっと夢がありますので、そこに向けて、はい、もっともっと拡散を持ってみたいなね。うんうんうんで、SNS に興味があったので、はい。なるほど。ちなみに、じゃあそこから、まあ、SNS に興味を持たれて、でもっとその可能性を広げられるんじゃないかっていうところで、我々のスクールに入ってくださって。はい。で、なんか入った後に、まあ、実際今売り上げが上がってみて、あの、感触として、はい、率直な感想として、まあ、売上が130万とか毎月7桁を上げられるようになったっていうところもあると思うんですけれども、なんかその後の変化であったりとか心境の変化っていうのはどんな感じですかね。心境、はい、まずなんかプライベート面とかでなんか変化したこととかもしあれば。プライベートはそんな変わってないですけど。ないですか。でもちゃんと自分の時間を作ることができるようになったので、はいはいはい、自分の時間をより作るっていうのができたので、あ、まあ、こういう何ですか、平日、あ、今日は土曜日か、うんうん、っていうところでこういう場所に来れたりとかっていうのもありがたいのかなっていうのはあります。感謝です。
確かにね、なんか神戸のその港をバックにして言われるとかなり説得力ありますよね。俺は来てるぜみたいなね。確かにね、だって治療院経営もされながら、でそっちもね自動化をして、それでご自身のフリーランスのポッドグラファーとしても月商を投げたっていう売り上げを達成して、それでね自由な時間を確保して花火大会に来ているわけですから。そういうことですか。これが大きいですね。実はカンチさん、あれですよね、もともと無料集客で集めたリストで売り上げを上げて、でそこからちょうど先月の終わりから、はい、もういよいよ禁断の広告デビュー、はい、禁断の広告デビューしちゃったみたいな。デビュー、そうですね、広告デビュー、そこもしていきまして、はい、まあ、稼いだお金の一部を使って広告をかけたっていうね、カンチさんは方なんですけれども、売り上げが上がって広告をかけて、はい、広告かけてからも売り上げはどんな感じですか？今月の時点で、8月は今の時点で170ちょっとっていう感じに。今の時点で8月現在170万、はい、それは治療院別でですよね、はい、あ、はいはい、いやすごいですね、の方で、ものすごい売れていると。さすがですね、なんとかありがたいことに。あれですよね、いわゆるなんかいきなり広告かけるって方とかも多いんですけれども、まずは無料集客でリスクをゼロにした状態でテストマーケティングをして、それで、売り上がったお金の一部を使って、でも無料集客で100リストあったら何件ぐらい商品が売れるなっていうデータが取れた前提で広告をかけるから、ある程度じゃあ30万広告かけたら何倍になって返ってくるなとかっていうのがもう分かってる状態でもかけてるっていう感じですね。うん、これ結構重要ですよね。なんかこの動画見てる方でね、これから広告かけていきたいよって方もぜひね、こういった視点をですね、ちょっと持っていただきたいなと思うんですけれども、はい、すごいですね。最後ちょっとまた、広告は本当爆発的に増えますので、広告は爆発的にリストが増える。今、1日何リストぐらい入ってきてますかね、広告で、ラインアップに。1日30から40で、多い時で50かなっていうと。広告をかければ1日40リストから50リストぐらい取れると。はい、うん、これもね、広告の額にもよりますけれども、という感じですね。もう広告かけたらあとはもう本当に安定ですよね。もうビジネスを自動化して、もう本当にコスト、別に無料の媒体の作業とかに頼られても、広告が勝手にお客さんを集めてくれるっていう流れを作れていると。はい、うん、まあ、これが本当に集客の仕組み化なんですよね。ですね、無料集客でそこの、得たキャッシュを全部広告に回して、で、そこから運用していくっていうのが一番クリーンなのかなとは思いますね。確かにね、いきなりゼロから広告費をかけるっていうのもありやったんですけど、そうじゃなくてちゃんと治療院じゃない、多分もう全く別でやってますので、事業として、はい、まあ、稼いだお金、もうそっちの売り上げ、基本的に売り上げたお金ってなんかすぐになんか自分が欲しいものを買ったりとか、あ、分かります、一般的には何かあったりするかもですけど、でもそれをしてしまうとダメだと、個人的にダメっていうか、まあ、価値観は人それぞれなのでそれをダメってわけじゃないですけどそうですね、個人的にはそれはもうちゃんともっともっとなんですかね、広告費に回して運用に回していくっていうのがすごくいいのかなと思います。あ、素晴らしいですね。これ本当に重要ですよね。重要ですね。まあ、僕も常にそれ回していって、はい、なんか全てをリストに変えるべきですね。広告を得たキャッシュはリストに回すべきだと思います。得た、名言ですね。得たキャッシュはリストに変えていくと。全てリストに変えます。あ、素晴らしい、うん、そうですね。で、僕自身がすごく楽しいですね、それで。楽しい、集まってきていただいた方とコミュニケーションも取っていきますし、はい、ただ仕事してるっていう感じが、僕は人とのつながりとか結構なんか好きなので、はい、こうやってコミュニケーション取ったりとか、ライブとかもよくやるんですよ。はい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 。ライブで YouTube ライブとかインスタライブとかっていうのを毎週、インスタライブは週1で、YouTube ライブは週2でって感じでやってたりとか で、うんうん、でそれで来ていただいた方とどんどん話したりとか、はいはいはい、でそれが結構楽しいんですよね、個人的に。あ、盛り上がる、嫌なことをやりつつっていうか、好きなことを本当に全力でやっていくっていうのが本当に大事だと思う。あ、なるほど、ね、好きなことを仕事にするための一つの、形っていうのがインスタグラムと LINE アットなのかなっていうのは思います。できるのが
インスタとLINE アット。難しいですよね。いつも参加してくれた方に何かもっと知って帰ってほしいなって思いとかいつもあって、はい。ね、もう喋りまくってね、時間オーバーとかよくありますけど。いや、絶対カンチさんライブ楽しいですよね。あ、ありがとうございます。うん、そう、僕も今度コメントしておきますね。YouTube ライブ。ぜひ来ていただきたい。ありがとうございます。上手です。なんかカンチさんから見た、一番最初にその僕を見た時のなんか僕に対する印象とかって、なんかこれ本当に打ち合わせとか一切この動画してないんで、なんか率直な意見をちょっと聞きたいんですけれども、はい、一番最初僕を見た時の北野の印象ってどんな感じでしたか？印象全然怒らないんで、なんか率直に思ったこと言っていただいて、はい、パッと見て、いや、スラッとした人やなって。スラッとした人やな。どういう印象やみたいな。なるほど。いや、もう人だな、クールな感じで、はい、あ、お若いのにすごいなってほんま思いましたね。いや、でもカンチさん今その年齢聞くの忘れてました。ね、年齢おいくつでしたっけ？28です、ね。カンチさん今年28。はい、4月です。はい、そうです。あ、僕もそう、4月生まれなんですよ。え、あ、そうなんですか。そうです、そうですよ、普通に4月生まれですよ。で、4月、そう、前なんか話した時にもなんか27、8っていう話前されてたんで、なん年近いなって僕は勝手に思ってたんですけど、僕今年24なんですよね。今年24ですよね。はい。4個違いですね。すごい。僕起業したのは23歳か。で、大学が22で出たから23、23か4ですね、確か。お、23で、起業されて、でそこから治療院の方を。そうですね。それで実は最初は病院勤務の理学療法士っていう感じで働いてて、リハビリとかやったんですけど。独立開業して治療院経営して、うん、でそっちはもう任せてって感じです。その方にも感謝です、本当。なるほどですね。じゃあもう今年で起業5年目っていう感じですかね。だいたい 4,5 年目とか。そうですね、早いもんで。おー、なるほどですね。北野の印象は、まとめるとスラッとした人だなっていうね。はい、印象的なんか他にも SNS のコンサルタントの人とかっていっぱいいると思うんですけれども、そういった人たちといろいろ見た中で、はい、なんか比べてなんか北野に対してのなんか印象ってありますかね、他の人と比べて。なんか、あ、もう信頼できるっていうのありますね。はい、あ、信頼できる、信頼できて、実際にも教えていただきたいこととか質問させていただいたこととかもご丁寧に回答いただいたりとか、はい、っていうところで真摯に対応いただいて、あ、嬉しいなって思いました。はい、ありがとうございます。なんかそう言われたときにフィードバックいただいたりとか、はいはい、はいはいはい、っていうところで、うん、安心感があります。安心感、ありがとうございます。なんかそう言っていただけたらすごい嬉しいもんですね、言われると。こうして、はい、でも本音です、本音。ありがとうございます。いや、もういつもありがとうございます。こんなことです。はい、ということで、カンチさんが、この動画見てる方で、はい、なんか一歩ですね、例えばもっと SNS マーケティング学べていきたいようであったりとか、まあ、なんか我々のスクールに入りたいな、でもなんかまだ一歩踏み出せないという方もいらっしゃると思うんですけれども、カンチさん自身もですね、なんか当時の自分が、なんていうんですかね、一歩踏み出せなかった時の自分に対して、もし一言、なんか声をかけるとしたら、どんな声をかけてあげたいですか？その時の自分に言うならば、そのなんか不安な自分もおったんですけど、どうしようかなみたいな、でもその時の行動をしてくれた自分がいたからこそちゃんと今あるのかなって本当思うので、その自分に感謝ですね。あの時頑張って踏み出して、一歩踏み出してよかったみたいな、そういう悩む時って心の声を大事にするべきやって個人的に思ってて、そういった潜在意識の声を聞くみたいなって感じでもありますけど、そういう自分がしたいなと思ったことをちゃんと行動に移して、はい、やり続けるっていうのは本当大事ですね。途中でやめてしまったりしたら全く意味ないと思うので、でそこから日々やり続けて、改善に改善を重ねて、失敗してもまた改善したらいいだけなんで。あ、失敗してもまた改善したらいいだけ。そうですね、失敗することをなんか怖がってる人って結構多いですけど、そんな怖がったら何もできないですし、
完璧な時になってからとかっていう人もいますけど、そんな時って一生来ないんですよね、実際。だからまあそうじゃなくて、完璧じゃないけど走り出すみたいな、でそこでどんどん修正していって前に進んでいければちゃんとつながっていくので、はい、だからもし悩んでるのであれば行動していただいて、何か可能性を信じて突き進むっていうのがいいですね。なるほど、可能性を信じて突き進む、はい、うん、はい、直感で信じて、まあ、なんか自分がこれで直感で本当にいいと思ったらそれに従った方がその人にとってはやっぱり一番あの最高なケースで、そうですね、繋がって、でそれあとはその人の、まあ、努力次第というか本人次第でいくらでも結果を変えていくことができるんだよっていう、あ、うん、そうです、誰かに相談したかとかっていうか結局は自分の問題なので、そこは自分で決めたかと思いますし、うん、はい、なるほどですね、そうですね、まあ、いつも直感で生きてきてる人間なんでなるほど、僕もどっちかっていうと直感型なんですよね。だから似てるかもしれないですね、カンチさんと。ああ、うん、ですよね、はい。もう直感ですよ。あ、直感ですよね。あの自分が動画で本当にやりたいと思ったね。うんうん、はい、そうです。あの最後にカンチさんから、まあ、なんか皆さんに、この動画見てる皆さんに向けて、あのまだ一歩ちょっと踏み出せない方とかもやっぱいらっしゃると思うんですけれども。なんか幹事さんなりの、はい、まあ、今ね、たくさんあの名言、もう名言が大量に出てたと思うんですけれども、なんか一言最後に皆さんに向けて、幹事さんの方から何かあれば。なんか、なんか全然もう今多分出尽くしたと思うんですけれども。もう出尽く、そんな意識してなかったですけど。はい。まあ、ちゃんとやり続けて、ちゃんとそのなんですかね、自分の好きなことじゃないとそんな続かないと思いますし、うん、でそれをちゃんと正しい媒体を正しく使って正しい努力をしていくっていうのは本当に大事だと思います。正しい努力、あ、適切なやり方と、はい、適切なタイミングで、やり方をタイミングだったりとか、はい、で継続していくと、うん、じゃ正しいやり方とその継続、この2つの両輪を組み合わせることによって、最短成果がやっぱ出るっていうのが、幹事さんの、あ、間違いなくそうですね、だって自己流で自分でなんか私はこう思うからこうやってるんだみたいな感じで言ってても結果もらってないことって結構あったりするっていうのも聞きますし、うんうん、はい、それよりかはちゃんとうまくいってる人のことをちゃんと真似するっていうのが大事だと思いますね、うんうん、はい、自分流でやるよりかはもううまくいってる人のことを真似して、でそれをもう自分流に、自分流というかもう本当にその通りにやったらほんまにそうなるっていうのがあるんで、うんうん、はい、だからもう成功してる人に教えてもらうっていうのが一番早いと思います。うんうんうん、はい、そうですね、ありがとうございます。はい、で、今度が、最後で、あの、幹事さんのですね、まあ、ラインアットもね、幹事さんやられていらっしゃると思うんですけど、幹事さんのラインアットもすごい上手なので、なんかこの動画見てる方もぜひね、幹事さんのラインアット登録しておい、あの、見ていただくのもすごいいいかなと思うんですけれども、幹事さんラインアット、はい、なんて検索したら出てきますかね、ID です。僕は、アットマーク、はい、KANCHI、幹事。KANCHI、アットカンチ、KANCHI、アットカンチで、LINE ID 検索、はい。はい。これね、アットも忘れなくね、検索をね、してください。で、このアットカンチで、検索をしていただきますと、カンチさんね、LINE でお友達になりますと。はい。はい、ということですね。なんかプレゼントとかももらえたりするんですか？プレゼントは写真を仕事にしていくための方法の動画っていうのを撮らせていただいて、それをお渡ししてるって感じですね、皆さん。うんうん、写真で、何か写真関連で仕事にしていきたいって思いがあるのであれば、うんうん、お力になれると思いますので。はい、なるほどです。まあ、なんかそう、今フリーランスフォトグラファーとして活動されていらっしゃる方であったりとか、あとはその LINE アットの配信で幹事さんのね、配信をちょっと見てみたいという方もですね、ぜひアット幹事で LINE ID 検索をねしてお友達になっていただきたいなというふうに思います。はい、ではあのこの動画ね、少しでも参考になったよという方はぜひね、高評価ボタンとチャンネル登録お願いいたします。また下の方の URL からですね、 SNS 集客大百科っていうのもプレゼントしてますので、そちらもね、ぜひ受け取ってない方はプレゼントゲットしていただければと思います。はい、ということで、幹事さん、本日はね、お忙しい中、あの神戸のね、港からお時間いただき、本当にありがとうございました。ああ、全然大丈夫です。こちらこそ、ありがとうございます。ありがとうございました。